大小の君もことども多く下まいて取り持ちて年頃に営みたもう。かの一条の宮尾もこのほどの大恩志深くとぶらえ聞こえたもう。腹からの君たちよりも勝りたる大恩心のほどを意図かくは思い聞こえざりけりと思い聞こえざりきと弟の上も喜び聞こえたもう。亡き後にも世の覚え重く物下まいけるほどの身ゆるに意味じゅう新しゅうのみおぼしこがるること尽きせず。夕霧の大将も、供養のこといろいろと多くお尽くしになって取り持ちて年頃に営みたも取り仕切って、一番の親友でありそして源氏の息子であるわけですから、いろいろとことを取り仕切って丁重に営みの技をなされた。あの一条の宮に置かれても前からたびたび出てきているあの一条のお屋敷そしてそこの柏木の正室である落ち葉の宮の方に置かれてもこのほどの大恩志深く飛ぶらい聞こえたも夕霧のかねてからの思いがこの方の上にだんだんこう重くなってきているわけです。ここのところ大恩志深く飛ぶらい聞こえたもお便りをお寄せになっていらっしゃる。その夕霧の腹からの君たちよりも勝りたる大恩心のほどを柏木の兄弟がたくさんいるわけですがその柏木の ご兄弟たちよりもより心熱いお志のほどを意図かくは思い聞こえざりきと こんなふうにはこれほどに丁重にこまごまとしてくれるとは思ってもいなかったことだと知事の太政大臣それから北の方もそのことをお喜び申しなさる。亡くなった後においても世間の評判も大将重々しくいらっしゃる。世間の人々の信頼も大層重かったと感じられるほどの亡き人の特望に音ども北の方もつまり両親も改めて大将惜しいことだったと亡き子を思うことが尽きることがなかった。